模範演舞総理事憲法連盟とイギリス大学生の演舞の後、日本の武道団体を4種目、ロシア武道団8種目、日本の武道団体5種目の演舞を行います。演舞披露は和太鼓の合図によって始まりとさせていただきます。最初の模範演舞は総理事憲法です。演舞は単独演舞、組演舞、団体演舞、運用法を兵庫県少林寺憲法連盟の皆さんに披露していただきます。演舞解説は兵庫県少林寺憲法連盟西播磨連合会理事長川島康夫様です。よろしくお願いいたします。それでは少林憲法の解説をします。少林憲法は1947年、日本において総動神が創始した人づくりの行です。自分の体と心を養いながら他人と共に助け合い、幸せに生きることを団体演舞といいまして、小学生の6名が同じ技を同じ形で同じ時間内で演舞をやっています。中学生の親子演舞の小学生は6年生の寺になっています。中学生部は石田健志、上田健志が運営しております。
技術の一つ一つ自分で単独で見ています。組演武一般団体関東ということをやっております。着条件というのをやります。
ありがとうございました。手前2名で演じておりますの8極拳であります。8極拳は中国河北省蘇州のイスラム教を信仰する海賊が居住するモーソン発祥の武術です。接近戦を得意とし、体当たり、肘打ちを対応しています。後ろで武器を持っておりますのが八家死後円応越であります。八家死後円応越は演習場を回り、次に変身を多用する八家将の流派を代表する武器です。この名の由来通り、両手がつかず離れず呼応しながら、時に別々に動く、時に同時に動きながら後方を行うのが特徴です。
日本憲法の中核をなす拳の技及び蹴り技の統合形成の基準を型にしたもので、その構成は突きに関する6件、横打ちに関する6件、雑打に関する6件、蹴り技に関する6件、片手技の32件からなっております。仕掛け中西三段、打ち取り蓮見七段。それではお願いいたします。Да, ну сейчас его берет, да? Это 1/3 второй. 突きに関する6件です。横打ちに関する6件。雑談に関する6件。蹴りに関する6件。人間の最も本来的な格闘技術を安全に実践できるのが特色です。主審、石本八段、副審、霞七段。まず1試合目は木村優太、白、平信方です。3分間、基本勝負でお願いします。白の電撃連が入りました。白の面付き、白の日本勝ちです。次に赤、原陽也、白、新馬、ガンズ。
赤の胴付きです。白の大蹴り。赤の横蹴り。これで赤の2本勝ちです。新井と申します。よろしくお願いいたします。まずはじめは、相生会藤田孝光による演舞です。受けは池坊昭康、植木正人です。合気道は昭和の初めに上島守家によって確立された武道です。大東流合気柔術を母体に古来の武術各流派の精髄を取り入れ、それに家島独自の体術および思想を加えて確立されました。合気道は和の武道と言われます。すなわち相手の力に対して力で対抗するのではなく、相手の攻撃を丸い動きで受け流して一つになることによって相手を制します。これが和の武道と言われるゆえんです。
石田和恵、今津智弘、山中俊明です。合気道が他の武道と異なる大きな特徴の一つとして、試合がないことが挙げられます。合気道は相手と優劣を競うことをしないため、試合や競技を行いません。競技を行わず、お互いの習熟度に合わせて技を繰り返し稽古し、心身の鍛錬を図ることを目的としています。稽古の積み重ねや健康にいいのは言うまでもなく、日常生活において何事にも積極的に取り組む自信が稽古を通じて自然と培われてきます。お互いを尊重し、和の武道と言われる合気道は、現在全世界140の国と地域に広がっており、ここ兵庫県においても合気道兵庫県連盟加盟18団体が兵庫県の各地で活動を行っています。皆様、見学、体験などの際には随時受け付けておりますので、ご興味のある方はぜひ道場へお越しください。時間の関係上、今日ご覧いただくのはほんの一部ですが、怪我の予防はもちろん、さまざまな角度から関節一つ一つの可動域を最大限に広げることを目的とします。
最初は360度回転蹴りです。次は空中3枚蹴りをご覧いただきます。次は回し蹴りからのかかと落とし、180度回転後ろ蹴りです。最後は連続360度回転蹴りからの上段360度回転蹴りです。
Не ответили бы это. Нет, ученики ваши. Ученики возьмите. Даже местные неплохо. Да. В таком положении, Наши, да? Да. Попадет. Стрелу же надо выводить на уровень глаз. Вот. Стратегия жесткая. Может быть, для детей нормально, мышцы потерял. Да даже так нормально. Стрелу сюда же выводишь. На случай цели. Да куда не попадет? Сейчас надо корректировать, попадет. Он вообще в большую пиво.剣道連盟の剣道の理念に基づき、同法の原理、利合、作法の規範を理解させるとともに、適正な対人的技能を身につけさせる稽古法として、平成15年に制定された剣道は日本独自の伝統的運動文化であり、刀剣を使用して相手と戦う技術を源流としながら、人を生かす技へと昇華されてきた剣の理法の修練による人間形成の道である。
近藤浮き技勝負今日のすり上げ技ですり上げ面女だ山田だ山田だ今日は最初だ面開始と4球打ち落とし技と打ち落とし面止めに一般財団法人兵庫県剣道連盟の皆さんによる演技でした。ありがとうございます。村上誠様に行っていただきます。それではよろしくお願いいたします。天道流は今から約450年前、日立の国に生まれた斎藤藩が電気棒担い手によって創始されたものです。電気棒は塚原牧伝の本に闘争の術を学び、天正9年鶴岡八幡宮に100日の参道をし、誠の道にかなう剣の技を得て一流を起こし天道流と称しました。遊戯の特徴は型試合であって、型そのものがすなわち真剣試合であるということです。なぎなた術、受けたち、張本佳代子、下地、村上琴の
なぎなた術、下地、杉浦正史。ただいまから銃剣道及び短剣道の演武を行います。本日の演武者は銃剣道5段新井貴弘、同じく岡忠治、短剣道電子6段山下隼人、5段名倉雄一、知事当選者は末広圭介6段です。銃剣道は我が国の伝統的な武術である槍術の突き技を基調として明治初期に創設され発展した武道です。木銃を使用し相手の胴、喉等への突き技で競い合う競技です。一方、短剣道は剣術の片手による小太刀の技を基調として明治中期に創設され発展した武道で、短竹刀を片手に操作し比較的近い間合いで競い合う競技です。全日本銃剣道連盟では昭和53年に短剣道を導入して普及を始め、第2制定を行いました。技は剣道と同じように面、小手に対する打ち技と喉、胴に対する突き技があり、突き技の中には相手の腕を掴んで相手の動作を止めてつく正体による突き技もあります。2本目、面の打ち。3本目、入りに正解突き。4本目、
行う生体堂の突き。5本目、面打ちに対する生体突き。